皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。大竹守と申します。ね、ちょっと、いつから失礼します。今日もやっていこうと思います。フォローナイト。とりあえず、どこまで行ったっけ、この前。覚えちゃわらんのですけど。操作確認しないと。最近ですね、マジで、ずーっと、動物の森の株を売りさばき続けて3000利してたんで、真面目にそろそろこいつを越さないとあかんかなと。皆さん、本当にコロナウイルス大丈夫でしょうか。見事に私の会社は、入社式もなくなり、なんと新人研修もなくなり、4月から私、いきなり1年目の4月からですね、在宅勤務となりました。ありがとうございます。はい、そういえばお前は湧くんだったから痛い。ね、ちゃんと出た先では手洗いうがいなどをして出たらね、健康を過ごしましょう。よしょ。よしよし。呼ぶ。上のお金は砕いたかな。かわいい。こいつあれか。ベロベローってやるやつだ。上は降りた。はめ殺しができる。早くしとこう。よっしゃーい体力低下。うわーやめてくれー。怖い。何が怖いってこれ当たるとダメージ食らっちゃうんですよね。無理か。無理だな。上行けるかな。いけた。引っかかるんだよな。かわいい。もうダンスしてるようにしか見えないんだよな、こいつ。よいしょ。もうかわいい。もうエアロビかな。いきなり現れんといて。助けてー。助けてー。助けてー。マジで死ぬ。やめてくれー。あいつらの守り勝てえな。ね病は気から、など言いますけども、お酒は百薬の長なんでね、お酒ガブ飲みして、今日も元気いっぱいに、金曜日を過ごしたいと思います。花の金曜日。プレミアムフライデーなんてありますけど、正直何がプレミアムなのか一切分かっておりません。分かる方、ぜひとも、ご教授願います。というわけで一杯いただきたいと思います。大竹酒一杯。いただきます。お、2回いった。大事なことなので2回言いましていただきます。宿だ。ナビ。やっぱ似てねえ。ナビだ。金やるからお前の分も買ってこいよ。普通にいいやつですね。そんな友達は私は欲しい。
よし。上。じゃあオッケーオッケー。はーここでまたここ来る必要なかった。ふっかかってこいよ。オッケー。じゃあ行きますか。わー、潰される。まあ、こいつ必要あるかって言ったら、あんまないんですけど。ダンシング。俺、どこで死んだんだっけ？この上だね。オッケー。ね、ここでいきなり中ボス戦が起きるって誰が予想したん？始まった。あ、おー、かっこいい BGM。まだ、なるほど。うわ、ジャンプ。メイメツさんいらっしゃい。こんばんは。ホローナイトやっております。ね、メイメツさんはお元気でしょうか？私、最近ちょっと、おいしい動物の森でね、集まれ、動物の森をやりすぎてですね、YouTube をあまり見ていないという状況になっております。ライブ用意されませんよね。なんでね、ちゃんと Twitter チェックしないとわかんないとかね、そのページ行ってみないとわかんないとかね、全然ありますね。なんでちゃんとね、押してる人のところはチェックしましょう。大竹酒いっぱい。いただきまーす。かくいう私はね、YouTube あんま見てないということでね。ほんと、この一週間やってたことをね、言うのであればな、もうね、ろれつ回ってないですね。最悪です。言うのであれば、スイッチ起動して、集まれだっけ？うん。動物の森を、やりつつアニメを見て、を繰り返してましたね。ここから上行きたいんですけど、あつ森いいでしょう。うん、楽しいっすよ。で、うん。で、そのあつ森のストーリーをクリアして、やることがなくなった、大竹守は何をしているかというとですね、ひたすら株を売って金を集めてます。特に理由はないです。ね、地獄の沙汰は金次第ってことでね、無人島生活にも金は必要なんでもっすよ。本当に。好きな家具集めたりね。ファッションを極めたりね。なんやかんやとやっぱ金は必要なんですね。あと自己満足です。無限に湧いてくんな、こいつら。こいつな、いい感じに高さで飛ぶから。当たんねえんだ。痛い。痛い。ダメだ。クリア、オッケー。
しんど。シーラカンスですね。毎回雨の日に釣りやってるんですけど、大きな魚影を見つけたらシーラカンスチャレンジって言いながらやってるんですけど、全部鈴木でした。はい、以上です。なんだったっけこれ。器だっけな。ソウル量が貯めれるようになるようだっけ。さらに。鈴木かヒラメですね。大体ね。なんで、釣りは来年、今時間飛ばしながらやってるんですよ。本体の時間を。痛い。雑魚にやられる始末。ね、腕はね、確実に鈍っています。じゃないか、じゃないか、よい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 。始まってまだ11分ですけど、お酒は3杯目を突入いたしました。1本でも人参、2足でもサンダル、3層でもヨットでございます。はい。意味は分かってないです。数え歌ですね。大竹、酒いっぱい。いただきまーす。光に入りました。レア魚ですよ。めったに出ないです。なんでもう最終形は虫魚ですね。もう、自分の家が、好きな家具、好きな、壁紙とか集まり次第、時間飛ばして季節やったろうかなと思ってます。あと次やってみたいのが、島のなんか評価みたいなのがあるんですけど、それを最大値にしてみたいですね。レア魚で有名なのは、竜宮の使いとか、マグロ、あとなんだ、カジキ、サメとかかな。この下は行ったんだって。なので、なかなか出ないです、正直。そこに浮かぶんだ。スーパーヒーロー着地。膝が壊れる。上に参ります。足元にご注意ください。上に参りました。ここはどこですかね。所有してないらしいです。ここはどこ？私は誰？いってしまえ！うわあ、攻撃戦でも降ってくるんだ。いってらっしゃい。また来てね。暑い！一回今日外出てきたんですけど、飯買おうかなーってことで、近くのお肉屋さん行って唐揚げ買ってきたんですけど、それに来たダウンがくそ暑い。暑いのか寒いのかちょっと微妙な季節ですよね、この時期って。冬若干寒いかなと思ったら暖かいし、暖かいかなと思ったら肌寒くなってくる。なんとも言えないですね。程よいといえば程よいなんですけど、その辺の見極めは大事かなと思います。ということで、そんなお洋服選びを私はね、伝授してもらいたいです。大竹、酒いっぱい。いただきまーす。4杯目にしない。ちょっと待って。
ごちそうさまでした。行こうか。まあそんな困難もあり、まあ無事卒業しまして、ね、コロナウイルスの影響で式もなくなり、学業授与式、まあ事実上の大学でいうとこの本当に卒業式に当たるものなんですけど、ほぼほぼ。それも簡易化され、お世話になった大学の先生はいなくなり、もう、なんとも言えない感無量ですね。もう本当に。クソ野郎と思いながら式に出てましたけど。本当。で、流行り病じゃないですか、これって。結局のところ。これが、インフルエンザウイルスよろしく、本当に。この3月、12月から3月末、まあ、4月頭ぐらいまで続く流行り病だったら嫌だなって、毎年これが出てくると嫌だなっていうのは思いますね。そして、コロナのことあんまり知らないんですけど、これって、早めに、ね、もうワクチンやら、特効薬が見つかればいいなーって思いますね。今となってはもう、薬1個でほぼ完治しちゃうインフルエンザくんですけど、昔は特効薬だったものが幻覚作用あって自殺しちゃうなんてお話もありましたからね。やっと倒した。マジでこいつ体力高えな。こっちなんかあったっけ？なんかあんの？開けたんだよね、ここ。なんで、何が言いたいかっていうとですね、私みたいに、こう、あの式がない、この式がない、延期だ、中止だ、このライブがいけない、この楽しみがない、なんていうことがですね、他の人にもなってもらいたくないって感じですね。こいつにやられたんだよね、前ね。これはうまい。よいしょっと。はい、どっこい。やー、こーらやった。あったったこーらやった。四角外から飛んでこないことに祈ろう。日本同時に飛んでこないのがすごい救い。
ああ、4本になった。2本同時に飛んでくるかな。ああ、ペースが速くなるよかな。あ、痛い。あれだ、発射された剣の位置と場所を覚えとかないと。痛い目見るな。よし。痛い。一回回復しよう。画面外で撃ってこないことが分かったんで。よっしゃらー、やったねおい。そうか、そういうことだったのか。王に歯向かう者たちは、その武器を取った時点で破滅しているのだ。俺は裏切り者などではなく単なる愚か者だと。お前は逃げないだろう。そしてお前がどこへ行こうと、俺はお前を見ている。ゼロさん。1さんもいるんかな。スケさん、カクさんもいてほしいな。王に逆らう者は呪われん。何すればいいんだっけ。なんか100個集めてこいって言われたような気がする。あ、やっぱここ、通れるんだ。もう怖い。もう怖い。もう怖い。誰？まだいんの？怖い。ゾクゾクする。やばい。楽しい。やばい。超楽しい。楽しいって言ってないと怖くなりそう。おい、金だ。ああ、お金だ。はは。800円になったぞ。やったー、1000円になった。ボスよ。やっぱ猫の鳴き声がするんだよな。あー、しんど。落ちてこないよな、あいつ。あー、やばい。絶対落ちてくんじゃん。あ、落ちてこないんだ。かわいい。かわいい。パブロフの犬みたい。猫の鳴き声がする。あ喜ぶ。悲しむ。しゃあねえな。だな。もう捕まるんじゃねえぞ、お前。はめ殺しだ。かわいそうに。上方向の攻撃がないから。キュイーンって音は爆破するやつですね。いますね、ここに。あいつ、倒せんのかな？なんだろう。あ、ここに着くのか。ありがてえ。ショートカットだ。ある意味。そして金。金だ。これ持ち帰れたらいいんだけどな。地図ねえんだよな。上に参らないんでしょ？明日に参ります。明日に参りました。出してくれー。
では、下に参ります。さらに下に参ります。じゃあな。お前じゃない。一回帰っていいんだけど、どうしよっか。大野駅の左側は攻略した。大野駅は、今いる地点、ここだから、行ってみるか。上側は行ったことがない。いやー、金は貯まるんだけど使うとこがない。金は貯まるが使うとこがないぞ。ここはなんだ？あ、ここだ。今ならいけるか。もう一回いけんのかな？さすがにもう一体はいないか。もうボーナスキャラみたいなもんだしな。単純な鍵を回収できたらいいな。単純な鍵があれば単純な鍵穴を開けることができる。懐かしい王家の水路。ああ、まだおんのかお前。うんころかしくん。これ地味に針じゃね？あ、そうなんだ。針じゃないんだ。またここの地図持ってないんだよな。そうだ、ここの探索をまんべんなく終えてないってことかな。出た、俺の嫌いなやつ。気持ち悪いんだよね、単純にこいつ。こいつはまだいいか。こいつもキモいけど、こいつなんだよ。あいやー、もうねー。この声も気持ち悪いし、姿も気持ち悪いし、動きも気持ち悪いし、全部。全部キモい。100点中100点キモい。えんやほいや、はいや、よし。あ、こいつ殴るとでかくなります。心音？この上っぽいな。もう、触りたくないな、こいつ。卵です。もう、大した金にもなんないんだ、こいつ。
た金にならないやつ。よいしょ。まだぷくぷく膨らんでるやつの方が、まだ、愛らしいわ。なんか上に繋がってんな。普通に泳ぐよりこっちの方が早い。ちょっとずつ降りてくるの気持ち悪いな、あいつ。やっぱり。あいつも気持ち悪い。死ね！やっぱ虫は踏み潰すのが一番だぜ。紙がばらまかれてるから、あれだと思ったんですけど、地図屋があると思ったんですけど、いないんですよね。うわ。地図屋の周りには、紙が落ちてるんですけど、大体ね。金だ金だ嬉しいぜ。ここに着くのか。なるほど。痛い。落ちないようにしなきゃ。よいしょよいしょ。またプクプクしてるやつ、回避して。かわす作業を始めないといけないのか。ここは倒したでしょ。で、上に登る。ここの地図持ってねえからな。回復しとこう。3マス分かな。よし。オッケー。1ダメージぐらいなら受けてやる。受けちゃる。しゃあない。よし。なに何の音？キモい。何？マジ何の音？何の BGM？ これ。湿らされてる。こいつら倒さんといかんのか、結局。大群で来んな。キモい。単純に気持ち悪い。やばい。なんだろう、この、嫌悪感的な。上にいんのね。すごい壮大な BGM なってますけど、まだもう一体いるから、開けねえよみたいな。終わりですか？ありがとうございます。通してくれるらしいです。刺激的な水路じゃないか。そうか？私初めて来た時相当嫌いでしたけどね、ここ。買います。金余ってるんで。
多分順序間違ってると思うんだよな。はい。今いる位置が、降りてきて、左行って、左行って、わかんねえ。でももうちょいで多分、あるよな。奉仕の森だから、ここの、池はだいたいやばい。声がする。女性の声だけど超声。何あいつ。左から行ける？あ、こいつ、ここは終わってるんだ。え？王家の水路。ってことは違う道通ったから、方針の、あ、一番左端まで来たのか。で、よし。とりあえず古代の7に戻ろうか。スーパーヒーロー着地。ってことここも分かってるんでしょ？はいはいはい。うるせえ、あいつ。え？うわぁ、追いかけてきてる。紐、壁登れるんかよ、しかも。やば。鳥肌立った、マジで。気持ち悪すぎて。ごめんなさい。結局、ここ取った方が早い。マジビビるからさ、出るときは出ますって言ってからこれ。これで左に行ったら、あ、そうだ、ここだ。アスレチックの始まりだ。なんだっけ、これ見てるとね、スマッシュブラザーズの、なんだっけ、ボーナスゲームみたいな。あれ思い出しますね。普通にむずくないあれ。いけた。
ね、普通にむずくない？ちょっと。危ない。これたー。あそこ無理じゃねって言ってたの、これたー。あ、ナイス尻戻り。ふし。尻戻り。よし、よし。それ当たんの？いけ！よし。お前が来るんか。オッケー。ありがとう。マジ、ここのアスレチック超怖い。ジャンプすんでよかったな。いや、もう黙っちゃう。これ黙っちゃうよ。腰引けたもん。よしよしよし。いけたかな？これで全部か。アスレチック大会は怖えよ。マジで。うんうんうん。古代の穴から出てきたから。じゃあな。あー、死ぬかと思った。もう半分ぐらい死んでるけど。大野駅。一回帰りたい。そんな、こんなとこだっけ？こんなとこだっけ？あれ水浸しになってる。あれこんなとこだっけ？金持ちてる。あれなしてなしてこんなことすんの？あ、ここか。よかったー。いきます。ファイル。キャンセルになるんですよね。A ボタン押したんですけど、キャンセルになりました。いいな、カブトムシ。こんな、かっこいいカブトムシいるんやったら帰ってみたいけど、あのデカさは買えへんな。
Sebastio? ハンサム足よ。この鍵を買いに来ました。あと、買えない。照らしてくれる。なるほど。あんなに貯めたのに、すぐ繊維をなくしてしまう男。Opum Sanjo. うん。奥さんは帰りを待ってるんだ。そう。ゴールのない旅は、どうしようか。ノーアウト、無限にやっちゃうんだけど。よいしょ。ここどこだっけ？ここどこだ？ここか。なんでこのタイミングでお腹が痛くなるんだろうか。人間の体って不思議やな。左上のとこか。はあはあ。うんうん。どうしようか。マジで。今悩んでます。もっと古代の穴を探索すべき？なんかインベントリキってどれだ？これじゃないやろ？これでもないやろ？これか。この、これを何個か集めてこいっつってたんですけど、何個集めなくちゃいけないのか忘れました。あ、なんか、名前とか見えんのね。そのままだった、こいつ。俺が可愛いって言ったやつは、エイヘイ、エイヘイムシなんだ。ミイラムシ。うん。こいつ。コケズリ。あと3体で書き込みが解禁されます。あんま倒してないんだな。ハローネストの虫たちはこの上なく惨めな存在だ。何せ、有毒のキノコを取り込んだ方が生存確率が伸びるというのだからな。全く馬鹿げてるとしか言いようがない。出た。ほんとな。あ、影なんだ、やっぱり。なんかいっぱいあるな。ほうほう。
古代の穴、水路、涙の都、帽子、緑の道。結局これ、胞子の森の左上は見つけてないのか。黒卵の神殿。あ、守護者の位置分かるんだ。じゃあ、守護者の位置のある胞子に行くべき。違う、緑の道から続いてるのか、これ。のかな。緑の道も結局途中でやめてるんだよね。あ、マーカー立てれる。ここ。ここ、とりあえず目的地にして。今どこだっけ、俺。多分この辺。いや、上がってきたんだよね。ってことは、ここか？今いる位置。だから、こう行って、こう行って、こう行って。厄介やけど、行くしかねえな。わーん。ここはどこ？うん。左に行っちゃった学校についてんだな、俺。右だっつってんの、自分で。さてさてトントン、右に行こう。正直、話すことはほぼなくて、皆さんにもね、ちゃんと健康管理に気をつけてくださいということと、そろそろ春アニメを、見る春アニメを決めなくちゃなーっていう、ね、オタクならではのお話があるぐらいで、なんとですね、夏に、日暮らしの泣く頃には帰ってくるらしいんですよ。それちょっと気になるなーって思ったんですけど、日暮らしの泣く頃に作ってた会社、ね、前の会社じゃないくて変わっちゃったんでね、ちょっと残念だなーって感じです。あと、気になるのは、そうだな、キルラキルやプロメアを作ったトリガーっていう会社があるんですが、そこの完全オリジナル新作が出るらしいんですよ。楽しみですねっていうお話です。
それが春アニメ、4月からの放送開始か。放映だと映画になっちゃうのか。放送開始らしいので、痛い。ちょっと楽しみです。いや、もう、ここからですか。ここはどこですか。思ったら、酒を飲んでいないことを忘れてましたね。よし。酒が飲める、酒が飲める、酒が飲めるぞ。あ、そら、酒が飲める、飲めるぞ。酒が飲めるぞ。3月は、何があったっけ？ OK、Google。3月って特にイベントない月で有名なんだっけ？3月は別れる時が多いから酒が飲めるぞ。ちょっと違うな。卒業式があるから酒が飲めるぞ。あ、それ酒が飲めるぞ。酒が飲めるぞ。大竹、酒いっぱい。いただきまーす。ごちそうさんです。じゃあ、行きますか。はい。もうちゃんとね。チェックポイントはつけておくもんですね。こいつって倒せるんやな。こいつって倒せるんやな。もう避けるべきものやと思ってた。はい、いった。まあまあ体力ある。3回殴らんといかんかったのが前に。オッケーオッケー。よいしょ。だいぶキャラコントロール慣れてきたね。死んだけど。もうダイブまでするんだけど、こいつ。はい、まねっこ上手。さあ、ここに一回、チェックポイントつけとこう。の下だ。前は行かなかったんだよね。はい、ヤホー。はい、ヤホ1名。はい、ヤホ2名。近いしとこう。私は代わりがいるもの。アホ3名。普通はこう、ゆっくりゆっくり行くもんですよ。はい。思ったらここってあんまりやってないんですよね、霧の谷。ここもそうか、3か。いやー、こういうアスレチック系嫌い。こいつ倒すと爆弾ホーミングしてきまーす。はい、こんな感じです。皆さん気をつけましょう。声忘れるけど、
どこにいるかわからない。いやー、どうやって受けたらいいんだこいつ。オッケー。爆弾クラウドに継承します、体力。ね。あいやー、あいやーさーさー。よし。ここが一番むずい。はい、クソ。もう、次1回でやめよっかな。そろそろ心が折れそうになってきた。これが、あつ森の弊害か。あつ森って検索するとですね、ひらがなで、織田信長が、待ったという、能の動画が出てきました。それじゃないって思いました。丸。大竹酒いっぱい。いただきまーす。フェイトグランドオーダーをやっている方は、ならわかると思うんですけど、わしのあつ森行っちゃうとか、よくネタにしてるのはそのためです。人間50年、多分それだと思うんですけど、まあ、右から行った方が安全。はい。来いよ。危ねー。爆発作ったと思った。お、ちょっと待って。1ダメージぐらい受けたるわ、このでっかいクラゲで。なんかありそう？なんもない？なんかあるらしいっすよ。あー、銀行だ。俺200預けてる。全額預けちゃう。いちいちここないと、お金を落とせないし、確認できないっていう。で、ここか。この間に何かがあるんだ。ここのマップがないから、なんか思い出してきた。ここ通った記憶はあるんですけど、ないまで覚えてなくて、辛い。ぶっちゃけもう難しいんだよなこの、痛い。もう回復は無限大。もう、縛りなんて言ってらんない。実はやり通したかったんですけど、クリア不可なら、ね、やり通したいなとは思いますね。さてと、これだ。ズームイン。ここなんですよ。この仮面マークが怪しいので、こうなんじゃないのみたいな。ね、淡い期待ですけど。
ただ、霧の谷がこれだけしかないって思うと、いささか不安ですね。なんかよくわからん霧の、黒い霧みたいな、こもあったなぁ。言ってないけどね。倒せないんだよな、これ。なんか、通った気するもん、ここ。通った気はするが、何があったか覚えちゃいない。弾かれちゃう。ここは、ショートカットが開けられるよ。だから、ここはまだ早いんだよな。何をしないとダメなんだろう。お？入る。お？はいよ。うわぁ。アスレチックだ。いやー、だいぶショートカットできた。ラッキー。よいしょ。ホームランなんで、もうこれ、バッター、投げた、打ったみたいなね。こんな感じで。危な。よいしょ。湧きすぎ。危ねえ。無理この間、ベンチなし。セーブポイントなし。マジか。絶対あれ鍵なんだよな。なんかの。そう、ラッキーセーブにならんかったか。特大ホームラン打ちたかったんですけど、ちょっと相手の、まさかの、ホームラン打っても、投げてくるピッチングマシーンだったら勝てませんってことで、8杯目いただいて今日はやめたいと思います。じゃあいただきます。大竹酒いっぱい。ごちそうさまでした。でもまあ、なんとなくつかめてきましたね。霧の谷。次回、ちょっと、ね、なんだろうか。裏で少しだけ探索して、糸口は見つけておきたいかなと思います。それでは皆さん、明日は、何日3月28日土曜日。週末の方はゆっくり休んで、来週の影響を養いましょう。来週に向けて影響を養いましょう。それでは皆さん、バイバイ。